ローストビーフを作ろう。これだ。ローストビーフを作ろうのお肉だ。そう映ってる。映ってるよ。シングルバーナーでやります。どうしようかな。はい。よいしょ。はい。はい。よいしょ。コンソメ。じゃあ半分。いい匂い。そうね。プニプニ。プニ。よいしょ。これでちょっと余熱でね。置いとくの。置いとく。ニンニク、ここにニンニク、玉ねぎ半分ぐらい煮ます。バター適当。一回煮立たせて。ついたついた。いちご。いちご。はい。とメスティンもいちご。はい。はい。
10分15分ぐらい寝かせば本当はいいんだけど、切っていきますよ。焼き加減ちょうどいいよ。ご飯がどんな感じかな。めっちゃふっくら。あ、いい感じじゃない？いい感じだと思います。美味しそう。はい。めっちゃ色がノスタルジック。ね。タレ。わさびなんだけど、わさび。うん。ローストビーフ用わさびみたいなのがあって。めっちゃ美味しそうだもん。